もう焼いたからね。どうする？ちょっとやる？やってみてもいいよ。ここに炭やって。いいよいいよ別にそれは。おにぎりってどうやって開けるんだ？イエーイ。6時ぐらいからやらせて8時半ぐらい。うまく取れない。じゃあ9時半ぐらい。